ローラーを使って足のむくみを取り、すっきり足痩せをしていきましょう。では、ローラーを前に持って足を伸ばしていきます。片足を乗せたら、その場でつま先を内外、内外と倒すようにしてください。ここで痛みがなければ、反対足を乗せて、さらに足を左右に倒していきます。ローラーではよく前後の動きもありますが、横に倒すことで筋肉を揺さぶってほぐす効果が高まっていきます。最初はくるぶしの上のあたり、アキレス腱の上でほぐし、もう少し慣れてきたら、このふくらはぎの一番ぷっくりとした場所、その下にローラーを当ててほぐしてみましょう。意外と内側だけ倒しやすい方もいますが、内外を平等にゆっくりゆっくりほぐしていきます。では反対側です。反対足、ふくらはぎの下の方を乗せたら、このまま内外、もしくは逆の足を上に乗せて重みを預けます。肩甲骨での床を押して、胸は引き上げたまま行っていきましょう。ローラーのゴツゴツしたところの方が痛みが入りやすいので、痛すぎる方は平らな場所で置いてみてください。はい、それではふくらはぎの一番ぷっくりとしたところを乗せていきます。第二の心臓とも言われるふくらはぎですので、血流を滞らせることなく、しっかりコリを取っていきましょう。下半身の下に溜まった血液を押し返してくれる役割があります。切りのいいところで動きを止めましょう。続いてすねをほぐします。ローラーを前に置いたら、ローラーのさらに前に手をつき、四つん這いのようにしてローラーの上にすねを乗せていきます。手を床についたまま、はじめは後ろのつま先も床につき、前後に動いてみましょう。ここで大丈夫そうな方は、つま先を浮かせ、お尻もかかとに預け、前後に動きます。少し痛いかもしれませんが、呼吸を止めずに深い呼吸でリラックスして行います。それではさらにチャレンジです。まだできそうな方は、片足ずつ行っていきましょう。画面側の足、真ん中に乗せたら、反対足の足の甲か足首をその膝裏に乗せます。お尻をかかとに預けるようにしたら、この状態でゆっくりでいいので、コロコロと前後に揺れていきましょう。体の重みが今すねに一点集中していますので、かなりほぐしの効果が高くなります。もちろん痛すぎる方は無理せずに両足で行ってください。では反対足に入れ替えていきます。同じように足の甲か足首を乗せて、膝裏で挟むようにして前後にコロコロしていきます。お腹も引き込んで深い呼吸を繰り返します。それでは動きを止めましょう。一度ローラーから降りて足回りを揉んでみると、すごくスッキリしているのがわかると思います。膝下が終わったので、続いて膝上に行きます。もも裏から行っていきましょう。もも裏はローラーをこのように置いたら、ローラーの奥に手をつきます。画面側の足を伸ばして、もも裏をローラーの上に置きましょう。上の手は腰につきます。この反対の足の裏でしっかりとマットを遠くに押すようにして前後していきましょう。ももの裏側からお尻にかけて凝りやすい筋肉、ここをほぐしていきます。特にデスクワーク多い方は、このあたりがすごく、凝っていたり詰まっている方が多いので、
ここをほぐすだけでも血行促進につながっていきます。脇で床を押すようにして胸は高くキープ。では反対側も行きましょう。反対側も同じように足を伸ばしたら手を遠くにつきます。上の手は腰に当てて前後に動きます。特にこのもも裏とお尻の境目、お尻が下がって見えるところをこのほぐしで詰まりを取ってあげることでヒップアップにもつながっていきます。下の足の裏ではしっかりとマットを支えながら繰り返していきましょう。はい、では動きを止めます。ショルダーから降りたら最後に前ももを行います。前ももは、ローラーをついたら、四つん這いのように手を前の方につきましょう。ローラーを自分の方に引き寄せるようにして、プランクのように肘をついていきます。この時、女性はお腹の力が抜けて腰が反りやすいですが、お腹でしっかり腰を押してあげましょう。体が安定したら、前後に揺れます。痛みを感じる方はまたつま先をついたまま、大丈夫そうだったらつま先を浮かせて大きく動きましょう。お腹の力だんだんと抜けやすいので、ここに脇でも床をして胸を高くキープします。ご自身の凝ってる場所だけ集中的に動かしたり、ゆっくり大きく揺らしても構いません。それでは最後に少しチャレンジで片足ずつ行ってみましょう。画面側の足を横に開いたら、壁側の足の下にローラーをセットして、ここで前後に動きます。また片足に重みが集中するので、先ほどよりも強く効果的にほぐすことができます。痛すぎると筋肉が緊張してしまうので、心地よくほぐれるところを探してください。最後少し画面側向くと、前ももの外割りの部分、すごく張りやすいところが効果的にほぐれます。それでは反対側です。今度は画面側の足の下にローラーを置きます。反対の足は横に開いていきましょう。それでは前後に動かしていきます。この時もお腹の力は入れて胸を張って繰り返します。だんだん体も温かくなって血行が促進されたのを感じられると思います。はい、では霧のいいところで動きを止めて起き上がっていきましょう。いかがでしたか？アイテムを使うことで体をもっともっとほぐすことができます。たまにはアイテムに頼りながら、ぜひストレッチを続けてみてください。ありがとうございました。